ソリちゃんです。ケンちゃんです。ケンちゃんです。トモさんです。僕たちの遊び場。今回は 2.5 次元スライダー。発見編でございます。じゃあ。いや、ないでしょ。いや、いっぱいあるけど。どっからいっぱいあるね。そらありますよ。やはり俺が行っとこうか。あれだそうだね。次元名、袖水、フィーチャリング、高木と小池。袖水はい。まあ、有名な話になってるんですかね。まあ、大阪公演の時に、あのね、いつもゆうくんが袖水をね、源助の分とかいろいろ片してくれてたのに、千秋楽の日、ゆうくんがたまたまその時ね、ちょっと忘れちゃったよね。うん、それを源助は、ゆうくん袖水忘れてるよーみたいな。袖水忘れてるっすよっていろんな3人ってね、ゆうくんが初めて噴火したかなとか。俺もう無理やわ。あんなに怒らないゆうくんが、ブワーって出た。まあ、源助もね、その時ね、やんちゃ盛りやったから、うちらはコンビ同士やったし。一回締めてくれと、こう一回なって仲直りしてもらって、やっぱ発散せんも発散せんとあかんから、まあ俺らは全然行き過ぎたら止めるけどっていうスタンスよ。そしたらおともさんが急にやってほしかったのに、変な大人の変な止め方のトモさん入ってきたせいで、二人もなんかみたいな、なんかぎこちない感じの喧嘩で終わって、逆にゆうくんとかもストレス溜まってもうて変なところで発散しちゃうっていう、ね、トモさんの優しさがあるのはいいんですけど、ここでやってるのにここで手が出たら俺が止めるそれだけないよな。ずっとこうやってゆうくんがめっちゃ俺に切れてるで、俺はなんで俺切れられてんのかみたいな時だったの、その時ね。そうそうね、ここのおじさん何みたいな、なんかこう分散しちゃうのよ。邪魔でしたねよくなかった、ね、よくなかった、ね、もしかしたらマイナスで働いた可能性があります。どうですか。いや違う、もうこれぐらいでいたから、もしこういくかもしれない時にスッと手が止められる距離で、まさか視界に俺が入ってるとは思ってない。勘が入りましたね。まあでもトモさん側に着くと、次の日たまたまこう帰りが一緒になって、まだ違うよお前、それ新幹線で、そう、ちょっと一緒になったじゃなくて、俺お前待ってたんだよ。そうだっけ。そうだよ、待ってたんだよ。まさかのさ、大阪のさ551の前の待合室でさ、トモさん大丈夫と昨日全然なくてよかったな。でまあゆうくんとこういうね LINE しても、なおなんとかなつみたいな感じではあったよ。まあ一応アフターケアもあった。濃いめや。濃いめなの。そう、ちょっとね、俺もちょっと反省した。見たのか、俺、アスリコで。あ、その、言われてるの。はい。みんなそうやって思ってた。邪魔だったな。いやでも、愛は僕には。愛はみんな感じてました。まあ僕がその現場にいないので、ゆうくん役をトリッピーにやってもらって、完全再現 VTR にしましょう。みんなに見てもらいましょう。そうですね。ということで、よろしくお願いします。じゃあ僕いいですか。そう、事件名はですね、勝手に口約束すんな事件なんでしょう。まあトモさんはこの年齢の割にはですね、SNS とかちゃんと更新したり、ブログを更新したり、僕はすごい素敵なことだと思うんですよ。すごい素敵なんですけど、会うたびに前日に動画配信みたいなのして、明日さ、ケンスケに会います、一緒に動画撮ってきます、おぜひお楽しみにみたいなやって、昨日さ約束したからさ、どこどこだみたいなちょっと待ってくれと。俺も一応ね、商品として、そう高橋健太さんが商品でやってるから、一応マネージャーに許可とかあるんですけど、すごいのよ。この前なんか2人で朗読劇でやる作品があったんだけど、めちゃくちゃいい朗読劇をやって、めちゃくちゃ燃え尽きた後に、どうも本番終わりでーすとか、いやいや嘘でしょみたいな感じありましたね。しかも俺クタクタだから俺全く喋んない動画に関しては、ゆうたろうとかさ、とにかくまあ事務所に許可取らないとダメじゃん。そんな勝手に出せない。健介に関してはフリー素材。誰がフリー素材や。ごめん。まあでもそれはね、嬉しいでしょうし、撮りましょうでしょ、動画。撮りに。撮りに見に行きましょう。ユーザーですよね。まあまあユーザーですよ。でも全然僕らもいい遊び場の宣伝にもなると思う。撮りましょう。はい。ありがとうございます。はい、こんにちは。今日はこの人たちといます。こんにちは。こんにちは。もうちょっとテンション高くして。こんにちは。だってこれトモさん家族しか見てないの。見てるよ。で今ね、あの、まあ、俺とトロちゃん訴えましたけど、他にも森山さん訴えたい人もいるみたいなんです。誰？その VTR もちょっとあるので、わざわざ V がちょっと見てほしいです。どうぞ。私、佐々木太郎は高木智之を訴えます。そうだろ。
お酒ですね。酒酔い方が完全に昭和今こういう時期だからなかなか飲みに行けてないんですけど、それこそ結びの響き始まりの目で一緒になった時はもうねひどかったっすよ。東京公演が終わってトリさんが主催してくれてお花見しようぜって言ってくれて、みんなでお花見したんですよ。キャスト見事に全員集まって結構大所帯でお花見したんですけど、その二次会でもうだいぶいい年のおじさんがすまんになるんですよ。中じゃないですよ。プチだなぁ。ジョリジョリのトモさんがもうあらゆるキャストにキスしてひどかったっすね。それ以来トモさんには飲ましちゃいけないなと思って、トモさんの飲み会のそういう姿には手を入れてましたね。なるほど、しっかりした訴えよ。これは大問題ですよ。思い出した俺酔っ払って、確かにね、初めにしてヒュンってした。お前最高だよ。そう、取った時に一番嫌がってた坂本の師匠。あ、そうなんだ。そういうの嫌すんだ。じゃあ俺キスマなんてほぼなんない。いや、俺も初めて見ました。あの時はいろいろ溜まってたし、東京千秋楽が終わってそのまま、あ、そうね、ベロベロだからスパー寝ちゃったんだ。バッて寝てて、重いな重いなと思ってたら、俺のここにで、ね、ショーが寝てたの、ね、俺のお腹と股間の間ぐらいをあいつが枕にして寝てたのからショー翔太郎よく覚えてる。いや、あいつ意外と覚えてるんですよ。でもあいつも一個悪いのがあって、そういう飲みの場ネタ集めだと思ってるから、そういうのはちゃんとひでえな。まあシンプルに翔太郎だけじゃないですよ。翔太郎と翔吾が特にそうだね。お二人に謝罪を。翔太郎さん、翔吾さん、本当にすいませんでした。最低。いいな、この人。ずるいな、これ。これずるいな。いやいや、絶対次行こう。何を？いやいや、牽制がありえないですよ。マジで。ちょっと落ち着け。いやいや、絶対あいつやりますよ。失礼しました。失礼しました。座り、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 お前ほんまありえん。え、マジでありえん。え、お前ほんま考えてる。何で怒ってくれんの。マジでお前ありえん。え、自分で気づいてんの。マジでありえん。マジでマジでマジでやったのか。お前ねいや、マジでマジでお前やるぞ、お前いいか聞け。いや、だからお前、え、お前、え、なんなの袖水のやつ。わけわからんの。あー、あー、あれね。あー、あー、あー、じゃなくて、あー、あー、全然収まらんぐらいから、マジで。だからもうケンスケありへん、お前ほんまに興味がある。ごめん、それは本当に申し訳ない。ごめんとかで、ごめん。手出すの。これ、トムさん関係あるの？いいから、俺は。でも、もう、来てくれた人と会うから。いやいやいや、ありえないよ。話いいから、もういいよ。いや、ちょっと。俺行っちゃっていい？マジで。お疲れ様。お疲れ様。あいつマジでありえないっすよ。わかりました。トモさん、全部大丈夫です。飲み行く？いや、別で行きます。そうです、別で行く。お疲れでした。おいマジでこんな感じ。こんな感じだってね、割と。なんかまあ、ずっと見てる。こんな感じで。おもろ。